意地悪ばっかりしていると、アンパンマンと赤ちゃんマンは仲良し兄弟なのですが、お菓子買ってきたわよ、わーい、これ全部僕のだから、赤ちゃんマンにはあげない、あっかんべー、あたちも欲しいでちゅ、アンパンマンは妹の赤ちゃんマンに意地悪ばっかりするんです。僕は一人で遊びたいから、赤ちゃんマンはあっち行け、邪魔邪魔、一人ぼっち寂しいでちゅ、あっかんべー。もう赤ちゃんマンってほんとゲーム下手くそだな、僕がやる、一緒にやりたいのに、あっかんべー。そんな毎日を繰り返していると、アンパンマンは妹なんていらないんだな、俺様は妹が欲しいぞ、よーし、今日から俺様がお兄ちゃんだぞ。バイキンお兄ちゃん、優しいでちゅ、大好きでちゅ。一人取り残されてしまったアンパンマンは、赤ちゃんマン、戻ってきて。意地悪してごめんよと、寂しくて大泣きしましたとさ。おしまい。動画は楽しかったかな？チャンネル登録とグッドボタン押してね。